クセルガーンっていっちゃって、お早いここで腹吸ってるもん、ケンちゃんの。ゆうすけ、ひっくり返ればいいんだ。ひっくり返ればいいんだ。そこでひっくり返ればいいんだ。やばい、これやばいっすね。これより低くなるんですね。気をつけて、しますよこれ。またいで。はい。行っちゃおう、ケンちゃん。そんな気がするけど。行っちゃおう。はい。ああ、ぬるぬるだからね。無理かな。うん、できる。あ、でもキレあんだよね。絶対それからこっちから来るか、川の中で。うん、川の方から。わあ、これそうだけどね。バンパーが川来てこっから登ろう、すぐ。でもそれ越えれる？この木の枝くぐれる？くぐれる？くぐれれば。あ、くぐれるね。まあ、うまいっしょ。まあ、堀君うまいっしょ。いや、もうなんか言った方がいいんじゃないし。惜しい。左側乗せないとダメだね。一気に来るのかな。大
下掘ってくれればいいんだよね、平らに。うかい。ああ惜しい。これそうだ、これそう。おっきたーきた。ノンストップだ。おおすごいもんわ、さっちゃんの顔一気にガッとそこ登っちゃえば。まっすぐ。お、来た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 。お、いいじゃん。やるじゃん、さっちゃん。やるね。やるじゃん。ケンちゃん負けたよ。ケンちゃん。二度にはまっても行くのかい。二度にはまっても行くのかい。そうだね。すごいでしょ。ケンちゃんこっちから来るんじゃない？ここ。おー、来た。あれまたもう一台いた？あれもう一台いたの？うわ、すごい勢いだ。もうさっちゃんに負けたからもうさっちゃんに負けたからそんなにやけにならなくてもバックバック。マジで？はい、せーの。押して押して。さっちゃんすごかったでしょ。一発クリア。ダメかい。ケンちゃん俺の問題児譲るわ。ケンちゃんに。ダメ？大人数でも腹使ってないよね。余裕。あ、このテープレーズ刺さってるかも。みんなで押してみよう。息を合わせて息を合わせていこう。いいよ。なんかまっすぐ。
ヘタレの顔。すいません